こんにちは、案内役の浅香です。今回は、ロシア軍が北方領土で地対艦ミサイル発射訓練実施、詳しく見ていきますね。もう、ロシアの戦術が古いことが世界にバレました。今後、旧式の戦術が通用しないと、中国も気づきました。やはり数ではない、中身です。インタファクス通信が3月11日に報じたところによると、ロシア国防省からの発表として、2022年3月10日に、ロシア軍東部軍管区が、北方領土を含むクリル諸島において、移動式の地対空ミサイル S-300 を使用した発射演習を行ったことを伝えている。演習は、ロシアの領空を侵犯する航空機が出現し、それを撃墜するとの設定で実施され、ロシア国防省では、発射されたミサイルを 100% 破壊したとしていて、防空演習の成果を強調した。ロシア軍がウクライナ侵略を開始する直前あたりから、極東のロシア軍が海軍の太平洋艦隊を中心に活発な動きを見せていて、今回の演習も、それに関連した動きであろうと見られている。日本政府は、この演習について、ロシア政府に対して、例によって、何とかの一つ覚えの遺憾の意を示して抗議したとされている。今回の演習で使用された、ロシア軍の地対空ミサイルは、S-300 は、ソビエト連邦時代の1970年代に開発され、NATO コードネームでは、SA-10、グルムブル、および、SA-12A、グラディエート、SA-12B、ジャイアントと呼ばれ、艦載型である、艦対空タイプは、SAN-6、グルムブルとされている。1997年代に、最初に実用化された S-300P から改良が続けられ、アメリカが1980年代に開発して配備した準中距離弾道ミサイル MGM-31、パーシング II を迎撃するために開発された弾道ミサイル迎撃を目的とした S-300V など、様々な派生型がある。S-300 シリーズは、大きく分けて S-300P、SA-10、グルムブル、S-300F、SAN-6、グルムブル、S-300V の3つのタイプに分けられ、S-300P、S-300F と S-300V は、ソ連時代の設計局が異なるために、本体が全く異なる別物で、S-300P は、アルマズ設計局、S-300F はオルトエアー設計局、S-300V は、アンチー設計局によるものである。S-300P は、航空機や巡航ミサイル迎撃を目的としており、限定的な弾道ミサイル対応能力のみを持つ。S-300V は、弾道ミサイル迎撃を目的とした、本格的なミサイル防衛、MD システムである。2020年12月1日に、ロシアの国防省系テレビ局であるスベズダが、ロシアに実効支配されている、北方領土の択捉島に、射程 400km の S-300V4 が配備されたと伝えられていて、弾道ミサイル、巡航ミサイル、航空機の迎撃用に配備されたと見られている。なお、ロシア軍では、S-300 シリーズの後継として、同時に多目標を攻撃可能で、超長射程とされる S-400、トリウムフ、NATO コードネームは、SA-21 グラウラーが開発され、配備が進められている。この S-400 ミサイルシステムは、その性能では、これまでの S-300 シリーズをはるかに凌駕するとされ、さらには、アメリカ軍のパトリオットミサイルに比べて、少なく見積もっても、2倍の有効射程を持つとされ、さらに、ロシア国防省が発表している資料によれば、S-400 は、400km 先にある6つの目標に対して、同時に攻撃処理を実施する能力があるとされているほか、優れたステルス戦能力も備えているとも言われている。極東地域において、S-400 は、2017年12月に、ウラジオストクに配備され、その後、
ウラジオストクの他には、原子力潜水艦の基地がある、ハバロフスクやユジノサハリンスクなどに配備されているのが、確認されているが、北方領土への配備はまだないと見られている。この北方領土での地対空ミサイル発射演習は、ウクライナ侵略に対するロシアへの経済制裁に、日本が加わったことへの牽制だと見られているのであるが、この他にも、最近では、ロシア海軍太平洋艦隊が、日本周辺で、活発な動きを見せている。択捉島で、ミサイル発射演習が実施された同じ3月10日には、深夜から11日にかけて、北海道と青森県の間にある津軽海峡を、ロシア海軍太平洋艦隊のウダロイ級駆逐艦など10隻が、太平洋から日本海側に航行した他に、3月14日には、同じく、ウダロイ級駆逐艦など6隻が、北海道とサハリンの間にある宗谷海峡を、オホーツク海から、日本海に向けて通過したのが確認されている。これらの艦艇は2月に日本海やオホーツク海などで大規模演習を実施していた24隻の一部と見られていて、防衛省では警戒を強めている。インターネットや SNS などでは、これら一連のロシア海軍の動きを見て、ロシアが北海道を狙うのではないか？などとの憶測が出ているが、ロシア海軍の太平洋艦隊と海上自衛隊の戦力を単純に比較すれば、核弾頭を搭載している戦略ミサイル原子力潜水艦は脅威であるが、その他の水上艦艇は、旧式艦が多く、アメリカ海軍の第7艦隊の力を借りずとも、海上自衛隊の現有戦力で対応が可能と見られている。さらに、ロシア太平洋艦隊の艦艇の中で、最も脅威とされる機関のスラバ級ミサイル巡洋艦、バリャーグは、ウクライナ侵略に合わせて、黒海に派遣されたままであり、太平洋艦隊の戦力は、かなり手薄になっている。また、ウクライナへの侵攻を、当初は、積雪が残る2月上旬としていたロシア陸軍は、冬季戦闘に強いとされるシベリア駐屯師団から、かなりの兵力を引き抜き、ウクライナ周辺に展開させたとされ、極東方面の陸上兵力には、北海道を狙う余力がないと言われている。これらのことから、少なくとも、ウクライナ問題が決着するまでは、ロシア軍が、北海道などに侵攻することはないと考えられ、むしろ警戒が必要なのは、ロシア軍よりも、北京での、冬季オリンピックとパラリンピックを終えた中国の動きであろう。もし、中国が、台湾侵攻、あるいは尖閣諸島実効支配下に動き出した場合、ロシアが、北海道に侵攻しそうな動きを見せるだけで、自衛隊は、全戦力を中国に向けることができない。なぜならば、アメリカ軍は、在日アメリカ軍と太平洋軍は、中国が動けば、その全戦力をそちらに向けるはずで、アメリカ軍の基地がない北海道は、自衛隊自らが守れというに違いないからである。さらに、もし、中国の習近平が、プーチンを見習い、核兵器の使用をちらつかせながら、台湾に侵攻したならば、果たして、アメリカが直接介入するかは、非常に疑わしい。アメリカのバイデン大統領は、核兵器使用をほのめかすプーチンに対して、核戦争や、第三次、世界大戦の引き金になるとして、ウクライナに介入して、ロシア軍と戦火を交えることを避けたが、これと同じ動きを台湾で見せる可能性は、高いと見る向きが多い。尖閣諸島において、不法な実効支配を受けた場合にも、日米安保が発動されるとはしてはいるが、いざとなれば傍観する可能性は否定できず、自衛隊単独での奪回は難しいと見られている。今や、アメリカは頼れる存在ではなく、日本の国防は自力で全うしなければならない。
第三次世界大戦やそれに伴う核兵器使用が現実味を帯びている今、日本はこれまでのようにのほほんと平和を謳歌している場合ではなく、ロシアや中国が迂闊に手出しできないと考える抑止力を身につけなければならない。ロシアのウクライナ侵攻によって、世界での動きが一変している中、日本政府や日本国民も危機感を感じているだろう。防衛費を GDP2% と言われることが多くなった。今回は防衛費 2% について左派の意見を見ていくとしよう。日曜日の番組で高市議員が出ておられた。国防を考えると自衛隊隊員さんはすごいと考える。左派の人たちは真っ先に逃げていくんでしょうね。世界は今後乱世の時代へと突入していくかもしれません。自国の領土は自国での考えが今問われています。元朝日新聞記者で元 AERA 総編集長の軍事ジャーナリストこと田岡氏が、先の衆議院選挙において、自民党政務調査会長の高市早苗氏が、公約とした、防衛費を国民総生産、GDP の 2% 水準にするに対して、ダイヤモンドオンラインで配信した記事が、ネット上で、物議を醸している。2021年度の防衛予算は約 5.1 兆円であるが、日本の GDP は政府の見積もりによると595.5兆とされており、その 2% を防衛予算とするならば 11.9 兆円、約1000億ドルとなり、ロシアの617億円を上回り、アメリカの7780億ドル、中国の2520億ドルに次いで世界第3位となる。田岡氏が語るには、国防費をGDP の 2% というのは、2020年にアメリカのトランプ前政権が NATO 諸国や同盟国などに対して要求した数字で、実際には NATO 北大西洋条約機構加盟国30カ国中11カ国は GDP 2% を達成しているが、大国ドイツは 1.56%、 イタリアは 1.39% であるとしている。そのような状況で、日本の防衛省にとって、防衛予算が突然2倍になるということは、棚から巨大なぼた餅が落ちてくるようなもので、あり戸惑うばかりであるとして、田岡氏が防衛省高官に、その使い道を尋ねると、検討してみないとわからないといったような腰が引けた応答が返ってきたと指摘しているのであるが、果たしてそうであろうか？まず、先の衆議院選挙で、高市政務調査会長が自民党の公約として挙げた防衛費 GDP 2% 水準は、今年度から引き上げられるものではなく、今後の国会審議を経てからのことであろうし、それを今の時点で防衛庁関係者に聞いたところで答え様はなく、上記のような応答になるのは当然のことだ。さらに田岡氏は、自衛隊が現在悩んでいる隊員の定員割れについて触れ、防衛費が急増しても、
自衛隊の規模拡大につながらないと主張を展開している。田岡氏は、現在の陸上、宇那神、航空3自衛隊の定員246,748人に対して、2020年度末時点では、227,442人で、19,306人不足していると指摘。2018年から、募集の年齢上限を33未満まで引き上げても充足できていないとして、自衛隊が人員数合わせに必死になっているとしている。特に、海上自衛隊の定員割れについて指摘した上で、乗員120名の2000トン級護衛艦を、乗員90名の3900トン級護衛艦に大型化して、沖外省人力化を図っていると指摘しているのであるが、現在建造が進められている3900トン級の、も、が型護衛艦は、確かに人員不足を補うことを目的としているが、1990年代に就役した、旧式の2000トン級、阿武隈型護衛艦の性能をはるかに上回っているので、何の問題もない。また、女性自衛官を幹部として登用しているのは、人員不足が原因としているが、男女の機会均等は、最近の世相であり、また、女性自衛官には、優秀な隊員が多く、現実に女性艦長が登場しても、何の問題も発生しておらず、この発言は、女性自衛官に対して、全く失礼な発言である。さらに、2014年に、安倍政権によって、集団的自衛権行使を容認したことが、国民に危険を感じさせて、自衛隊人気を低下させたと述べるほか、増額された予算で、アメリカ軍の駐留経費を増やせば、傭兵化につながるなどと、取り留めのない話を展開している。田岡氏は、最終的には、防衛費の増額があれば、その大半は、装備費に使われるだろうとしていて、そのことは正しいのであるが、その例として、アメリカ海軍の最新鋭原子力空母1隻に、艦載機分も含めて、2兆円と見積もり、攻撃型原子力潜水艦1隻3000億円として、これを5隻と合わせて3兆5000億円として、10年間建造すれば、アメリカ海軍をもしのぐが、さらに人手不足に陥るなどと述べていて、その荒唐無稽な主張には、田岡氏の見識を疑う声が上がっている。装備への投資については、現在航空自衛隊の F2 戦闘攻撃機の後継機種として、第6世代ステルス戦闘攻撃機となる国産の次期戦闘機の開発を急いでいるが、これに増額された防衛予算を湯水のごとく注ぎ込むことで、開発が早まるだろうし。全自衛隊の旧式化した装備を一新することも可能で、防衛費増額が無駄になることはない。何よりも、防衛費が増額されるなら、その予算で、自衛官の待遇を改善し、憲法改正によって、名誉を与えられるようになれば、人手不足は解消できるのではないだろうかと思われる。これらのことについて述べた上で、田岡氏は、増額された防衛費は、岸田首相が選挙公約として挙げた相手の領域内で弾道ミサイルを阻止する能力を保有し抑止力を向上するとする敵基地攻撃能力の整備に使われるだろうとしてそのことが問題であると指摘している。田岡氏の言い分は敵基地攻撃能力を保有すべしと主張する人は北朝鮮がミサイルを発射する直前に察知することができると思い込んでいるがそれは不可能だとしていて、静止衛星や無人偵察機での察知は難しいとして、長射程の地対地ミサイルなどでは、発射前に未然に防ぐことはできないというのである。そして、専守防衛議論の中で、法的には明らかに日本に向けてミサイルが発射されようとしている場合に、それを攻撃するのは自衛権の範囲内であると解釈することはできても、それを攻撃できると考えるのは、机上の空論であるとし、さらに、北朝鮮が、実験ではなく、攻撃の意図を持って、ミサイルを発射しようとすれば、韓国軍とアメリカ軍が黙っておらず、あらゆる手段で、
発射を阻止するはずであるから任せるべきであるとも述べている。さらに、日本が北朝鮮を攻撃しようとするのは、韓国人の同胞意識を刺激することになり、それを阻止する動きを取ることも考えられるとして、日本が敵基地攻撃能力を保有しても意味をなさず、敵基地攻撃を主張している人々は、平和ボケのタカ派であると結んでいる。これらの田岡氏の主張には、突っ込み書がいくつかある。まず、高市政調会長が公約としているのは、2% にせよということではなく、2% 水準まで引き上げられるようにするということであろうから。いきなり 2% になっても、使いどころに困るとの指摘は的外れであり、必要な時に必要な装備を揃えるのであれば、1% を超えても対応できる体制を整えるとの公約と理解すれば、何の問題もない。そして、敵基地攻撃能力は、発射前の弾道ミサイルを攻撃することが、その目的の本質ではなく、あくまで抑止力として備えるべきものである。日本が核弾道ミサイルを持たずとも、日本各地に数百発、いや、数千発の長射程ミサイルを、平壌や北京、あるいは各地の軍事拠点に、標準を合わせて配備しておき、日本に向けて、一発でもミサイルを発射すれば、これらミサイルの同時発射攻撃で報復すると、しておけばよく、撃ち落とされる可能性が高い巡航ミサイルでも、飽和攻撃を行えば、かなりの確率で届くはずと敵が考えるであろうから、通常弾頭のミサイルでも十分な抑止力となると考えられる。日本では、電磁砲の開発が進んでいるそうです。電磁砲と言われても、何のこっちゃ。と思う方もいらっしゃるでしょう。要するに、レールガンを日本語読みしたものですが、漢字表記されると、ちょっとかっこいいと思いませんか？今回の主題は、65億円の予算で、レールガンの開発に取り掛かったという件について見ていきたいと思います。現在は、どの程度まで完成しているのでしょうか。レールガン電磁砲が完成すると、極超音速キラーに変形そうです。理論はおいおい説明しますね。ネックになるのが、やはりサイズです。つまりは、小型化と省電力化が重要ということでしょう。防衛省では、2022年度防衛予算に、レールガンの研究開発費として、65億円を計上しました。電磁力によって、極、超音速、超音速以上のスピードで、弾体を発射する兵器です。電磁砲以外にも、ゲームチェンジャーとなり得る兵器を早期に実用化する予算として、84億円計上しましたが、その一部を、電磁砲用の電源開発費に充てると言っています。
電磁砲は、2027年度以降のテスト運用開始を目標としているそうです。電磁砲ですから、その字の通り、高電力が必要なんだそうです。ゲームチェンジャーとは、もともとは途中交代して、試合の流れを一気に変えてしまう、選手のことを指していましたが、そこから転じて、今までの世論や状況を変えてしまう、人や物を指すようになりました。文字通り、ゲームの行方を変える意味でも使用されますが、軍事の世界では、戦争の流れを変えるものということでしょうね。レールガンは、EML、エレクトロマグネチック、ローンチアーとも呼ばれ、日本語での呼び名は、前述の通り電磁投射砲、電磁加速砲などです。難しい字が並んでいますが、その原理は、意外と単純で、以前から、漫画やゲームなどには、空想の兵器として登場していました。電気伝導が良い素材で作った、2本のレールの間に、玉太陽を効きます。そして、レールに電流を流して、磁界を発生させて、玉体を移動させて発射するとのが原理だそうです。つまり、科学の授業で習った、フレミングの法則が基本原理ということです。左手の親指、人差し指、中指を、それぞれ直角に伸ばす覚え方を、誰もが学校で習ったのでは？さて、玉体を打ち出して、ターゲットに当てるために、火薬の爆発力を使うのが、現在の火砲です。しかしデメリットがあります。火薬が爆発し燃焼することで、熱エネルギーが発生するのですが、この熱エネルギーすべてを、玉体の発射エネルギーに変換することは、できないのです。効率が悪いんですね。しかも、玉体の発射スピードが、火薬の燃焼ガスの膨張スピードより速くはならないので、爆発力最大とされる最新火薬を使ったとしても、玉体の発射速度は、2000メートル毎秒、約マッハ 5.9 が限界と見られています。これと比べると、レールガンではまだ実験段階なのですが、マックス8000メートル毎秒、約マッハ 23.5 の発射スピードを出せるものが開発されています。防衛装備庁がこれまでに試作したレールガンでも、マッハ7に近い2297メートル毎秒というレコードを出していますから、将来的には、極超音速ミサイルスピードを大幅に上回る超高速レールガンが開発できる可能性があると思われます。アメリカ海軍の研究によると、レールガンは200キロメートル以上の長射程でも射撃可能とされています。これも極超音速兵器を迎撃する上でかなり有効と考えられますし、火砲やミサイルと比べた場合のメリットは、理論上は連射が可能ということ、射撃装置が軽量なので、艦船などへの搭載もできることなどあります。そして、個人的には、これが一番のメリットではないかと感じますが、発射装置や玉体のコストが大幅に削減できるということです。というのは、地上の移動車両や艦艇に、膨大な数のレールガンを配備しておくことによって、飛来する敵の極超音速兵器より、多くの玉体を同時に発射すれば、現状の対空ミサイルによる防衛網よりは、はるかに迎撃力が向上すると思われるのです。合算しても、一発数億円もするミサイルの価格と比べたら、ずっと安価だと言われます。しかし、物事には、表と裏、メリットとデメリットがあります。レールガンには、いいところばかりではありません。弱点も当然存在します。一番深刻な弱点は、何と言っても、動力となる電力です。玉体を、極超音速で発射するために、超大容量の電力が必要なのです。一例ですが、アメリカが開発してきたレールガンでは、玉体一発を発射するのに、
25MW、2500万ワットの電力が必要と言われています。海自の護衛艦の中で最大の発電量を持つ出雲、片護衛艦でも1360万ワットしかありませんから、護衛艦にレールガンを乗せるためには、それ専用の発電機も乗せなければならないのです。スペースも含めて、そんな余裕はありませんね。二つ目の弱点は、電気を通して、玉体を飛ばすレールです。理論上、玉体のスピードは、電流が作る磁場の強度と、レールの長さに比例するらしいのですが、実際には、レールと玉体が接しているので、玉体がスピードアップすればするほど、摩擦力が大きくなってしまうのです。結果的に、熱エネルギーとしてのロスが増えてしまうことになります。そして、摩擦による摩耗も問題です。今の素材では連射は難しいとされ、伝導性が良くかつ摩耗に強い素材を開発することが実用化には必要不可欠と思われます。アメリカは日本より早くレールガンに着目して研究を進めていましたが、2022年会計年度の軍事予算にはレールガン開発経費は計上されていません。日本では防衛省が2022年度防衛予算へレールガンの研究開発予算を計上しています。そのため、アメリカでさえ中止したレールガン開発をどうして進めるのか?という疑問の声が上がっているそうです。実際には、アメリカ軍は、レールガン開発の限界を感じて、手を引いたというわけではありません。現時点では、超高速飛翔体を下方から発射しても、ほとんど、効果には変わりがないことがわかっているので、高電力発電機をわざわざ開発してまで、艦艇に搭載する意味がないと思って、今は艦載することを諦めたと理解した方が良いと考えます。別の方向から見ると、アメリカは中国の軍備増強へ対する予算を割り当てる必要がありますから、電磁法の研究開発は発電装置や蓄電池技術などの分野ではアメリカより優れた技術を持ち、耐熱素材開発にも進んだ技術を持つ日本に研究開発を任せたのではないかという見方もあるそうです。技術力を評価されているのか、先発隊として働かせて、後から果実を持っていこうとしているのではないか、と憶測してしまうのは筆者だけでしょうか。防衛省は、令和3年の事前の事業評価という論文の中で、将来レールガンの研究として、極超音速誘導弾への対処として、レールガン使用による対空防衛に言及していますが、それ以外にも、艦艇、もしくは地上の目標に対する回避困難な打撃を与える兵器として紹介しています。それによると、レールガンから発射される高速度弾丸が艦艇を犯せ徹できると紹介されています。犯せ徹という言葉は、あまり見慣れない単語ですが、弾などが装甲板を突き抜けて、裏面に突き出したり、あるいは、または、装甲や甲板の裏に、光線が通過する程度の穴が開いた、状態のことらしいです。つまり、貫くという意味だと思われます。迎撃用対空ミサイルや近接防御火器システムなどによって、亜音速対艦ミサイルは、撃ち落とせる可能性が高いのですが、長射程で高速で発射される小さな弾体は防御兵器では撃ち落とすことではできません。ということは、その大きさゆえに動きの鈍い艦艇では回避困難になるので、艦艇攻撃に有用であるという結論に達しています。つまり、バラバラと小型の弾が雨のように降ってくるという状態なのでしょうか。
仮に着弾して爆発しないで、甲板などを貫通するだけでは効果がないという声もありますが、小さな弾でも、極超音速で貫通すれば、大きな穴を開けることはできます。近代の装甲の薄い軍艦では撃沈できなくても、戦線離脱に追い込めれば、被害を与えられると見られます。日本が、なぜ、電磁砲開発を急ぐのか。理由は言うまでもなく忠告です。中国は、極超音速誘導弾の開発を進めているのですが、やはり、レールガンの研究開発も進行中で、2018年に4000トン級揚陸艦にレールガンのような大口径砲と発電装置のような大きな装置が設置されている写真が撮影され、インターネット上で話題となりました。もし事実ならば、中国でもレールガンの有用性が認識されていると推測されますから、日本が開発するのは無駄ではないと思われます。アメリカ原子力空母や強襲揚陸艦が、集結後席での連携確認訓練が実施されたのをキャッチしました。今回は、この、空母3隻と、強襲揚陸艦2隻での訓練を詳しく見ていきます。現在 F-35C 戦闘機での空母訓練は再開されています。南シナ海で、F-35C 戦闘機の着艦事故は、世界へ発信されています。今引き上げ作業中ですが、海底3000メートルまで沈んでいる、機体いち早く引き上げる必要がありますね。中国の潜水艦は、そんな潜航深度は深くないですが、何をしてくるかわかりません。場所が場所なだけにね。2022年1月29日、アメリカのインド太平洋軍司令部が今年に入って断続的にミサイルの発射を繰り返す北朝鮮に向けて声明を発表。かかる行為を日本や韓国などの同盟国を中心に綿密な情報共有を行っていると述べた。ただし、北朝鮮の行っている一連のミサイル発射そのものがアメリカやその同盟国へ即時的な脅威を与えることはないとしつつ、度重なる北朝鮮の挑発行為に、今後の自粛を促すものといえ、牽制に向けた監視を続ける構えだ。ここへ来ての北朝鮮のミサイル乱射の目的が、どこにあるのか、具体的な内容については定かではないが、いかんせん、単独で、これらの脅威に対処することが困難な日本にしてみれば、これに頼らざるを得ないのが、実情でもある。アメリカのインド太平洋軍とは、全世界を、
9つのエリアに分けて配置されているアメリカ軍の統合軍の単位の一つであり、これらのうちで最大規模のおよそ30万人の兵力を有し、これはアメリカ軍総数の2割に相当している。インド太平洋軍は統合軍として、その名の通り陸、海、空、海兵隊のすべての兵力を統括しており、司令官には海軍大将が当てられているが、その上位権限者はアメリカ大統領と国防長官のみという巨大組織である。このアメリカ軍最大の規模を持つ統合軍たるインド太平洋軍は、その名が示すように文字通りインド太平洋地域を担当しているが、広大なこのエリア内に条約に基づく複数の同盟国を持ち、アメリカの軍事戦略の一翼を担っている。これには日本はもちろん、韓国、フィリピン、オーストラリア、ニュージーランド等との個別の条約や、国家ではない位置づけのために、条約ではないが台湾関係法による中華民国への安全保障体制の適用が含まれている。逆に見れば、このエリアでアメリカが対峙しているのは、中国、ロシア、北朝鮮と有数の軍事力を持つ勢力であり、近年は、クワッドとして、中国の牽制には、一部協力の姿勢を見せている新興国、インドも監視対象から、外れてはいない。これは、インドが、軍事的には、ロシアとの結びつきが大きく、多数の兵器の調達先としていることから、継続されており、トルコなどと同様に、はっきりとアメリカ側の勢力だと分類しきれない存在の一つであることもまた事実だと言える。インド太平洋軍の司令部は、ハワイのオアフ島ホノルルに置かれており、在日アメリカ軍基地の点在する日本をはじめとして、在韓アメリカ軍基地等の同盟国への駐留を行っており、30万人の総兵力を分散配置している。そうした中で、1月17日から22日までの6日間、アメリカ海軍と海上自衛隊とは、合同軍事演習を沖縄の南方海上のフィリピン海で行っており、台湾に向けての軍事的圧力を強める中国に対し、空母打撃群を中核とする戦力を誇示した。アメリカ海軍は、この合同軍事演習に、ミニッツ級原子力航空母艦3番艦のカール・ビンソン、同5番艦のエイブラハム・リンカーンらの空母打撃群2ユニットを投入するなど、かなり大掛かりな構えを見せている。ニミッツ級航空母艦は、満載排水量約10万トン、全長332メートル、全幅 76.8 メートルの大型の原子力航空母艦であり、アメリカ海軍は、1番艦のミニッツを1975年に就役させて、以後、計10隻を建造、運用を行っている。今年2022年中には、このミニッツ級の次級となる最新鋭のジェラルド・ R ・フォード級航空母艦も、ようやく実戦配備が行われるとめされており、従来の蒸気式から電磁式に改められた機構も、完全な稼働が見込まれている。これら2つの空母打撃群に加えて、今回の海上自衛隊との合同軍事演習には、アメリカ級強襲揚陸艦の1番艦、アメリカと、ワスプ級強襲揚陸艦2番艦の、エセックスも参加しており、その航空救命能力にも、注目が集まった。アメリカは、満載排水量約45,570トン、全長 257.3 メートル、全幅 32.3 メートルの艦隊を持つ最新鋭の強襲揚陸艦であり、2019年12月から長崎県の佐世保基地に配備されており、比較的日本でも馴染みのある艦艇だと言えるだろう。一方のエセックスは、満載排水量約42,360トン、全長257メートル、全幅 42.67 メートルの艦隊を持ち、2020年7月に火災事故に見舞われ、2021年4月に退役した6番艦ボノル・リシャールを除き、7隻が就役中のワスプ級の強襲揚陸艦である。強襲揚陸艦は、各種のヘリコプターや固定翼、機の MV-22 オスプレイ等の航空機によって
敵地の最前線に兵員を送り込む機能を有する艦艇であるが、2003年のイラク戦争において新たな運用方法が試されて今日に至っている。それは短距離離陸、垂直着陸が可能な固定翼機、当時の AV-8B ハリアーを通常編成の6機搭載から20機以上に増加させて軽空母的な運用を行うというもので、大型原子力航空母艦の航空戦力を補完する新たな取り組みと言える。実際のイラク戦争においてワスプ級強襲揚陸艦の5番艦バターンや6番艦ボノム・リシャールは AV-8B ハリアーを22機以上搭載して軽空母としての有用性を示し、現在は F-35 ライトニング 2B 型に艦載機を代替してきている。アメリカ軍としては70機以上の固定翼機を搭載可能な大型の原子力航空母艦をより大きな脅威への対処に用い、中程度以下の脅威に対してはこうした強襲揚陸艦の軽空母的な運用で対処することも可能な体制の構築を進めているわけだ。現在 F-35 ライトニング 2B 型を艦載機として運用可能とする航空母艦化改修を海上自衛隊では出雲、片護衛艦の出雲、加賀に施している最中であるが、この取り組みにもアメリカの強襲揚陸艦の運用の前例が大きいだろう。そもそも F-35 ライトニング 2B 型の実用化からして AV-8B ハリアーを代替することが前提で実現されたものと言えそうで、その意味では二重に海上自衛隊の出雲、片護衛艦の航空母艦化はアメリカの影響下にあるとも言えそうだ。今回の合同軍事演習に海上自衛隊はヒューガ、片護衛艦の1番艦にしてネームシップのヒューガを参加させているが、こちらは出雲、片護衛艦のベースとなったヘリコプター搭載型護衛艦で、同様に全通式の飛行甲板を備えている。ヒューガ、片護衛艦は、満載排水量約1万9千トン、全長197メートル、全幅33メートルの艦体を持ち、出雲、片護衛艦にすれば、一回り以上小型だが、最大で、哨戒ヘリ3機と、輸送用ヘリ1機の合計4機を搭載することができる。ヒューガ、片護衛艦は、1番艦の、ヒューガ、が、2009年、2番艦の伊勢が2011年に収益と全2隻が建造されているが、今後出雲、片護衛艦が F-35 ライトニング 2B 型を運用する場合には貴重な追戦哨戒用艦艇となるだろう。現時点では対外的な影響を考慮してということもあろうが、出雲、片護衛艦に F-35 ライトニング 2B 型を常時艦載機とすることはないと説明されており、その追戦哨戒能力も継続する予定とはなっている。しかし、南西諸島に自衛隊機が使用可能な陸上滑走路は、かなり限定される点や、いざという場合に、初動の攻撃で、これらが使用不可能となる可能性を考慮すれば、出雲、片護衛艦の F-35 ライトニング 2B 型の運用能力は、削れないと思える。
アメリカ海軍戦略原子力潜水艦ネバダがグアム基地に入港している情報をキャッチしました。今回はこのネバダを見ながら戦略原子力潜水艦の動きや重要性を詳しく見ていきますね。ロシアのプーチンはなんか異常ですね。歴史に名を残したいのかな、そんな気が。アメリカ海軍は2022年1月2日から20日までの期間、グアム島の周辺空海域において固定翼の哨戒機を用いた多国間での合同軍事演習シードラゴン2022を主催、日本を含む6カ国が参加して対潜水艦戦闘の技術を高めた。具体的には今回のこの合同軍事演習シードラゴン2022にはアメリカ海軍、海上自衛隊、インド海軍、韓国海軍の4カ国の海軍と、オーストラリア空軍、カナダ空軍の2カ国の空軍から、固定翼の哨戒機が参集した。シードラゴン2022では、従来までと同様に、実際の対潜水艦戦闘を想定した、模擬、戦闘訓練も、メニューに含まれており、開催国であるアメリカ海軍の原子力潜水艦が敵潜水艦役を務め、3カ国の哨戒機がこれを探知、攻撃する実戦形式での演習を行っている。海上自衛隊からは、国産の B1 哨戒機2機と、その要員のおよそ50名ほどが、シードラゴン2020に参加したが、アメリカ海軍をはじめ、カナダを除く各国は、ボーイング社製の P8 哨戒機を採用しており、同分野でも、アメリカ製兵器の優位性は高い。そんな合同軍事演習の、シードラゴン2022、だったが、この開催期間中の1月15日に、アメリカ海軍のオハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦の8番艦にあたる、ネバダが、グアム島のアプラ港へ入港したことも注目された。ネバダのグアム島入港が注目された理由は、これまで1980年以後にアメリカ海軍のオハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦が同様の行動を見せたことは、過去に一度しか事例がなく、極めて稀な行為であったためだ。今回のネバダの動きをシードラゴン2022と関連づけて考えれば、同合同軍事演習における敵潜水艦役を務めた可能性もなきにしもひずだが、基本所在の秘匿が必須の潜水艦にあって訓練参加といえ、とその動きが公表されるとは考えにくい。ことに、アメリカ海軍のオハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦は、同国の核兵器戦略を担う最重要艦艇であるため、合同軍事演習とはいえ、対潜水艦戦闘訓練への参加のために、グアムに、その姿を現したとは見なされていないようだ。多くの軍事関係者の見方は、2022年の当初から、これまでにないほどの頻度でのミサイル発射を繰り返した北朝鮮への核戦力の誇示ではないかという、推察が多数を占めており、ひいては、その背後に控える中国をも念頭に置いているので、歯止めされている。ネバダの動きに、こうした推察がついて回るのは、オハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦が実装している、核弾頭を搭載することが可能なトライデント C4 もしくは同 D5 という、弾道ミサイルの並走ゆえのことであることは、言うまでもない。このトライデント弾道ミサイルは、旧式の C4 で約 7400km、新型の D5 ならば、約 11000km という、長大な射程距離を有しており、特に、後者は、アメリカ本土の沿海部からでも、楽に、ロシアや中国を攻撃圏内に収めている。これだけの長射程を誇る、トライデント弾道ミサイルを運用している、オハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦は、対アメリカ本国の沿海部を離れて、外洋に姿を見せる必要はなく、あっても、ハワイまで、程度の進出がほとんどである。
ただし、北朝鮮が多少ミサイル発射を頻発させたとはいえ、アメリカの核戦略の中核を担う、オハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦が、急遽、今回の行動に出たとは判断しづらく、2021年下期より、悪化が懸念された、ウクライナ問題への対処の可能性もありそうだ。2024年2月24日、不幸にして、ロシアによるウクライナへの軍事侵攻は、現実のものとなったが、ロシアのプーチン大統領は、自国が核兵器を保有する軍事強国であり、NATO やアメリカからの牽制には、その使用も辞さないかのような発言を見せている。NATO 加盟国でも、アメリカの同盟国でもないウクライナについて、アメリカは、早々に自国が軍事介入することはないと表明しており、その意味においては、アメリカの核戦力は、ロシアへの牽制にはつながらなかったとも言えるだろう。さて、オハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦だが、現在のアメリカ海軍唯一の同級の潜水艦で、排水量は、水上 16,764トン、水中 18,750トン、全長 170.67メートル、全幅 12.8メートル、喫水 11.1メートルにも及ぶ大型艦である。オハイオ級弾道ミサイル原子力潜水艦は、1番艦で、ネームシップのオハイオが1981年に就役、以後1997年就役のルイジアナまで全18隻が建造されているが、建造された4隻目までは、トライデント弾道ミサイルの搭載から変更が加えられている。これは、1番艦、オハイオから4番艦、ジョージアに施された処置であり、24機を装備されていた、VLS 中の22機を、トマホーク巡航ミサイル専用に改め、残る2機分は、アメリカ海軍特殊部隊シールズを運用する仕組みに変更された。これらの改造により、弾道ミサイル原子力潜水艦から、巡航ミサイル原子力潜水艦へと、変貌を遂げた4番艦までは、22機のトマホーク巡航ミサイル専用 VLS に、1機あたり、最大7発の同ミサイルの搭載が可能であり、最大1隻で、154発のキャパシティを誇る。これは、アメリカ海軍の艦艇の中で、最大の VLS 数122セルを装備する現役で、唯一の巡洋艦、タイコンデロ級をしのぐものであり、そうした水上戦闘艦よりも、大きな対地攻撃能力を持つ、稀有な潜水艦として、異彩を放っている状態だ。しかし、現状では、これら巡航ミサイル原子力潜水艦となった1番艦、オハイオから4番艦、ジョージアまでは、すでに、就役から40年以上が経過するため、2028年を目途に、全艦が退役を迎える予定とされており、バージニア級攻撃型原子力潜水艦で代替される見込みである。今回のネバダのグアム島入港以外にも、同じ7月15日に、同島アンダーセン空軍基地に、アメリカ海軍所属のボーイング社製の航空機、E-6 マーキュリーが到着したこともあり、同機の役割が、弾道ミサイル原子力潜水艦への空中から、磁気統制を行う。機体である点も見逃せない。E-6 マーキュリーは、ボーイング社のジェット旅客機である707320型を土台としており、アメリカ軍では、輸送機、早期警戒管制機、諜報、通信防受装の特殊用途に用いられ、かつ、大統領専用機にも採用されている機体である。E-6 マーキュリーは、たかも、テイクチャージ&ムーブアウト機と称されている、特別な機体であり、アメリカ軍の核戦力を担う、
弾道ミサイル原子力潜水艦に対し、上空から、その通信を中継しつつ、その攻撃の管制を行う。このような核攻撃という、極めて特殊で限定的な任務を担うため、E6、マーキュリーは、アメリカ海軍でも、総数で16機しか存在しておらず、1989年の就役開始より、1997年に、通信機器の強化を経て、今日に至るまで、運用を継続されている。アメリカ軍の核戦力は、こうした弾道ミサイル原子力潜水艦以外にも、同国本土の陸上に拠点を持つ大陸間弾道弾や、同国空軍が保有する B-5 や B-2 といった戦略爆撃機での運用の3種類が、現状でも行われている。中でも、アメリカ本土の近海に潜める弾道ミサイル原子力潜水艦は、最も、秘匿性と生存性の高い核兵器運用の手段であり、中国も、この分野に、核戦略をシフトしようとして、潜水艦本体の建造や、南シナ海の支配を確立しようとしている。数ある海上自衛隊の潜水艦の中で、そう、竜型潜水艦11番艦であるオウリュウイ号の艦に、リチウムイオン電池が搭載されました。話題になったので、ご存知の方も多いでしょう。今回は、海自潜水艦に、リチウムイオン電池が採用された経緯について見ていきたいと思います。この陰には、10番艦までのスターリングエンジン案があったようですよ。同時に、エンジンが8000馬力からパワーダウンした意味についても考察してみました。海上自衛隊の、そう、竜型潜水艦は、通常動力型潜水艦としては、世界最高の性能を誇るというのが定評です。が、双竜型をより発展させたのが、太平洋型潜水艦です。その一番艦である、太平洋が無事に進水したのは、2020年10月14日のことでした。場所は、三菱重工業の神戸造船所です。サイズ的には、太平洋と、そう、竜は長さは同じです。ただし、喫水は、2エムほど太平洋が深いのと、排水量も50トン増えているので、太平洋が海上自衛隊最大の潜水艦ということになります。太平洋という名前ですが、漢字では大きなクジラなので、言うまでもなく、地上最大の哺乳類である、クジラにちなんだものですね。ちなみに、海自の潜水艦名は、訓令によると、生打ち、海洋の自然現象随小動物、世の中が良くなる時に出現するとされる想像上の動物の名前、
水中動物の名前から付けると決められているそうです。そう、竜型は縁起の良い水生動物とされる竜にちなんだ名前ですが、漢字では青い竜となります。これは太平洋戦争時に活動していた大日本帝国海軍の空母青竜と同名ですね。アニメのエヴァンゲリオンのキャラを連想された方もいらっしゃるでしょう。漢字の大クジラですが、これも大日本帝国海軍が保有していた潜水母艦の名前でした。当時の潜水母艦の役目は、戦闘艦ではなく、海上での潜水艦への補給や乗組員の休養などを担う、つまり休憩場のような役目だったようです。時には、潜水艦隊の機関の役割も任せられることもあったとか。この潜水母艦大クジラですが、実は、万が一の場合には、航空母艦へ改装することが前提となって建造された艦でした。太平洋戦争が始まった時には、航空母艦竜鵬に改装され、1942年、昭和17年、6月のミッドウェー海戦に参加しました。しかし、ご存知の通り、日本海軍は、主力空母4隻と、艦載機約290機をすべて失ったのです。ハワイの真珠湾攻撃は、前年の1941年12月でしたから、たった半年余りで、このような状態に陥ったわけです。この時点で見切りをつけていれば、原爆投下や沖縄戦、東京大空襲、中国残留孤児などの数々の悲劇もなかっただろうと思うと、当時の軍部には腹立たしい思いでいっぱいになりますね。その後、竜鵬は正規空母として扱われるようになり、1944年、昭和19年、6月のマリアナ沖海戦などにも参加しました。その後、輸送艦として台湾などへも出動しましたが、広島県呉港で空襲に遭い、防空砲台として使用されるようになりました。終戦1年後1946年に解体され、艦としての命を終えました。さて、今回の主役潜水艦隊ゲイハ層、竜型の11番艦であるオウリュウ、12番艦である、東竜以降の艦から搭載されたリチウムイオン蓄電池を採用しています。従来のディーゼルエンジンによる充電能力向上を目的として新たに開発されたスノーケル発電システムも採用されているので、そう、竜型の2艦より一層リチウムイオン蓄電池の性能を引き出せる仕様になっているそうです。このオウリュウ、東竜の両艦はそれまでのスターリングエンジンを乗せず、ついたスペースにもリチウムイオン蓄電池を設置しているのですが、最初はスターリングエンジンとの併用で、それまで使用していた鉛蓄電池だけをリチウムイオン電池に入れ替えるという案も検討されていました。しかし、いろいろ検討した結果、スターリングエンジンと鉛蓄電池をすべてリチウムイオン蓄電池に交換した方が経費は増えますが、大きなパワーが得られるという結論になったのです。そのために、10番艦終流までの建造費は、1隻あたり約517億円だったのですが、リチウム蓄電池が高額だったので、約643億円にまで膨らんでしまったのです。約130億円も増えた計算ですね。スターリングエンジンを搭載した双竜型では、スクリューの軸馬力は8000馬力でしたが、リチウムイオン電池を積んだオウリュウ、東竜は5600馬力と言われるので、一見すると性能が低下したのではないかと感じられますね。と言っても、瞬発的な最大スピードは確かに低下しますが、リチウムイオン蓄電池には効率放電を長時間持続できるというメリットがあります。ですから、長時間、中速から高速での潜航が可能になりますから、つまりは、潜水艦としての性能は、
より大きく向上したということになるでしょう。リチウムイオン蓄電池の利点は他にもあります。鉛蓄電池の倍のエネルギー密度があり、満る放電の繰り返し、回数は 1.5 倍以上、満タンに充電されるまでの時間が短いこと、放電しても電気容量が格段に低下しないことなどです。そして何より、鉛蓄電池では懸念される事故発生時に水素ガスが発生する不安がありません。乗組員にとっても安心でしょう。体外ハブ分担柄構造で葉巻型線形なのですが、船体構造にも新しいポイントがあります。一例ですが、浮き課題と呼ばれる構造があります。これは、諸外国でも採用が進んでいる浮き甲板、フローティングデッキと呼ばれているもので、艦内の機械や乗組員が歩く際の振動や衝撃を緩和してくれるそうです。その他にも、静粛性の高いプロペラスクリューや、要所への音波吸収材装備などを設置したことで、双流型に比べると、より、一層静粛性が高められていると言えましょう。自分の存在を知られてはいけない秘匿性が、潜水艦には求められます。秘匿性を高めるには、音を立てない静粛性を高めることが大事ですから、対外波潜水艦としての条件を十分満たしているということですね。前述の通り、対外型の艦内スペースに余裕ができたので、その分乗組員の居住区に変化がありました。居住スペースに女性用寝室、シャワー室などが設置されたのです。人員不足、ジェンダー平等への配慮として、潜水艦へ女性自衛官が乗艦する機会を増やすことにもつながりますし、将来的にも海上自衛隊内の最前線への女性進出に対応するものと考えられます。搭載している音響画像センサーですが、敵が魚雷追跡を欺くためのおとりの魚雷を見破る能力もありますし、海中では音響が複雑になるので、魚雷センサーが狂いやすい浅い海域でも確実に目標を捉え、形状の識別可能とされていて、それによって命中率も高められているそうです。その他にも、最適なタイミングで起爆させることができる、アクティブ磁気近接起爆装置などの最新テクノロジーが搭載されているので、この魚雷は世界トップクラスと言えるでしょう。ルル説明してきたように、海自の潜水艦は、通常型としては、世界トップクラスの性能と装備を誇っています。これに対して危機感を覚えたのか、お隣韓国が通常型潜水艦ではかなわないと思ったのでしょうか、原潜を所有したいという構想を持っていると言われています。確かに、原潜は補給なしでも、半永久的に原子炉を動かせますから、理論的には海上に浮上する必要もなく、海中に潜んだままでいることもできます。また、膨大な電力を発電可能なので、海水を淡水化して、飲用水として利用することも、艦内で可能であると言われています。と言っても、原潜の建造には、目が飛び出るほどの巨額コストがかかることは必至です。また、原潜が耐用年数を過ぎた後の原子炉の処理が困難なことが重大なデメリットであることは言うまでもありません。原子力は確かにクリーンとは言われますが、後始末は誰がいつ行うのかと考えたら、そう簡単に作っていいものとは思えませんね。日本でも、原潜をという意見もあるようですが、原爆や福島の原発事故から、
連想される原子力への懐疑心は、なかなか薄れることはないと感じられます。それだけではありません。現実的に、戦力として、原潜が有効かどうかの検証も必要でしょう。そして、日本の現状を考えると、原子力潜水艦は、必ずしも必要な戦力ではないという意見もあるのです。その理由ですが、日本の潜水艦戦略というのは、近海で敵艦隊を待ち伏せて攻撃することです。となると、潜水艦に求められる第一条件は静粛性ということになります。ところが、原潜というのは、一旦原子炉を動かしたら停止できないのです。ですから、エンジンを止めて、海底に張り付いていたとしても、音が発生するのです。音を発生させて、敵に発見されやすい原潜に、巨額経費を注ぎ込むなら、そのお金で、諸外国も進めている、無人潜水艦開発を日本も手掛ける方が、ずっと現実的と考えられます。早速ですが、日本にも特殊部隊があるのをご存知でしょうか。今回は、自衛隊最強の部隊、特殊作戦群を詳しく見ていきますね。日本にも、すごい特殊部隊があったのを、ご存知ない方も多いでしょう。現代の忍者ってところですかね。極秘任務をしてるかも。陸上自衛隊において、特戦群と呼ばれる秘密のベールに包まれた部隊が、特殊作戦群である。特殊作戦群、ズヌスドフ、スペシャル、フォーシーズ、グループ、スフグプは、防衛大臣直轄の陸上総隊に所属する部隊で、防衛省から、公式に、陸上自衛隊における、特殊部隊と定義されていて、その編成や活動などについて、詳細な内容は、安全保障上の理由から公表されていない。川口海二氏の漫画、空母息吹では、中国軍に奪われた日本最西端の与那国島奪還作戦において、深夜に自由降下を敢行して敵地に潜入し、第一空挺団の降下を誘導する役割を果たしていた。部隊の創設は2004年3月で、アメリカ陸軍の特殊部隊として、古くは、ベトナム戦争で名を馳せた通称、グリーンベレーとして、有名な、US、アーミー、スペシャル、フォーシーズ、エアーボーンや、対テロ特殊種部隊、デルタフォースのような特殊部隊を目指して設立され、対ゲリラ掃討戦、敵地、及び、敵部隊の偵察、接攻、後続する正規部隊の先導のための、敵地突入、空挺部隊の降下地点の選定誘導、爆撃機や攻撃機の爆撃誘導など、最前線で、敵地に、潜り込み橋頭砲を築くことが、主な任務となるほか、デルタフォースと同様に、敵の後方撹乱や破壊工作なども行うとされている。
特殊作戦軍の本部は、第一空挺団の拠点である、奈良市の駐屯地にあり、その編成は約300名と見られているが、詳細は不明で、訓練方法などについても、防衛秘密とされ、有事の際には、他の陸上総隊の隷下にある、奈良市の第一空挺団、長崎の水陸機動団、木更津の第一ヘリコプター団、第102飛行隊、宇都宮の中央即応連隊などと連携しつつ行動するとされている。特殊作戦軍は、その任務から、他の部隊と比べて、個人装備においては、多種多様なものが、整えられており、迷彩服を見ても、通常迷彩服の他に、濃紺の迷彩服などが支給され、戦闘服においては、一般用、航空用、空挺用、機甲用、市街地用が支給されている。標準装備銃は、アメリカのコルトファイアーアームズ製の M4A1 で、アメリカ海兵隊でも使用している小型軽量で、単銃身の取り回しのしやすい 5.56mm、NATO 弾を使用するアサルトカービンや、特殊小銃 B として、ドイツのヘッケラー&コッホ製の同じく 5.56mm、NATO 弾を使用するアサルトライフルも使われていることが確認されている。その他にも、ケッヘラー&コッホ製の短機関銃、SGM、MP5 や自動小銃、M27、アメリカのシグザウェル&ゾーン製の短機関銃、SIG、MPX なども携帯、あるいは調達されているのが確認されており、多彩な任務に応じた使い分けをしているとみられ、隊員は、どの銃も完璧に使いこなすことができるように訓練されているという。また、陸上自衛隊の正式銃である、89式 5.56mm 小銃や、2020年に正式調達が開始された、20式 5.56mm も保有しているのが確認されているほか、拳銃もまた、自衛隊の正式拳銃である 9mm 拳銃や、ケッヘラー&コッホ製の USP、さらには、狙撃任務時に使用するアメリカのレミントンアームズ製対人狙撃銃、M24A2、や新しい銃器カテゴリーの PDW、パーソナル、ディフェンス、ウェアポン、個人防御火器である、ケッヘラー&コッホ製の、MP7 なども調達しているとみられている。また、一般部隊にも配備されている携帯式の軽機関銃、ベルギーの FN ハースタル製の 5.56mm、NATO 弾仕様のミニミも配備されている。その他にも、個人用暗視装置 JGVS、V8 や通常部隊の装備品はすべて揃えられていて、それらのすべてを確実に操ることができるスキルを全員が身につけることを義務付けられ、厳しい訓練が行われていると言われている。特殊作戦軍は、陸上自衛隊の公式行事などには、ほとんど姿を見せることがなく、自衛隊員であっても、その姿を実際に見たことがある隊員は少ないとされ、何らかの形で人目に触れる際には、顔を隠す目出し帽などを着用して、必ず顔を隠していて、家族にさえも自分が特殊作戦軍所属であることは知らせていないという。隊員の選抜については、発足当初は第一空挺団を母体としていたために、空挺団から優秀な隊員を選抜していたのであるが、現在では全国から職種の区別なく選抜されている。選抜試験について、その受験資格は全く公開されておらず、防衛省訓令においてのみ、特殊作戦隊員の要件が公開されており、空挺基本工科課程、もしくは空挺基本工科課程と特殊作戦課程両方の履修が必須であるとされているのであるが、レンジャー資格については特に明記されていない。これらの資格要件は、試験合格後に取得することが可能であり、前任の職種には関わることなく、資質を持ち合わせた隊員であれば、受験が許されるとされている。選考検査、セレクションから、教育、
特殊作戦過程を経て、特殊作戦軍の隊員になれるのは、訓練参加者全体の1割から、多くとも3割程度とされ、レンジャー家庭教育より過酷なものである。約2週間の最初のセレクションをクリアした隊員は、さらに1年間をかけて、特殊作戦過程で選考されるのであるが、空挺機章を保有していない隊員は、第1空挺団の基本降下過程を経てから、特殊作戦過程に入る。陸、海、空の各自衛隊の各種教育を受けることが必須とされ、海上自衛隊のスクーバー過程、水中処分員、施設嫌いや海中の不発弾処理など、戦術の漫画で取り上げられた陸上自衛隊の自由降下過程、冬季遊撃レンジャーなどを受けるため、一人前の隊員になるまでには、最初のセレクションから、かなりの年数を要し、その間を耐えて生き残った隊員は、心身、ともに、陸上自衛隊でも屈強で、最強な隊員となるのである。そして、隊員となってからも、彼らには、過酷な訓練が課せられ、例えば、射撃訓練では、標的の脇に隊員を立たせておき、そこから 10m 以上離れた地点を走りながら、拳銃の実弾で的に命中させるなど、信じられないものもあるという。そのような訓練に耐える、隊員たちのプライドと任務遂行への意識は、非常に高く、そのためであれば、隊内の過酷な訓練の他に、休暇と自費を費やして、海外の民間軍事会社などが主催する、研修などに参加する隊員が多いとされている。彼ら特殊作戦軍に与えられる、敵地に潜入しての、裏小作や情報収集などの任務の裏では、要人暗殺などの影の任務に対応可能な訓練も施されているとされ、その働きを称して、現代の忍者とされている。特殊作戦に関する、教育等を受けた特殊作戦軍の隊員は、特殊作戦起床を、自衛隊の施設内で、軍長が必要と認めた場合にのみ、左胸ポケット上に着用できるとされる。特殊作戦起床は、日本国旗の日の丸と、正義や軍事力を意味する剣、獲物を吸収するトンビ、陸上自衛隊の起床の桜星と、神木の榊からなっている。この特殊作戦起床を着用する際の、彼ら特殊作戦軍隊員たちの毅然とした、姿勢と表情、使命感に燃える瞳は、比類なく凛々しく神々しいものであろうと思われてならない。中国独自では、絶対に作れないジェットエンジン、XF9、それと、X 通信のコンパクト化された、機体フォルムのデザインは、決して発想が出てこないですよね。今回は、令和のゼロ戦計画と、次期、XF9 を詳しく見ていきます。日、自衛共同開発が進む中、懸念材料もまた増えてきています。開発速度を早める必要が出てきますね。
着々と開発が進む航空自衛隊の令和のゼロ戦第6世代次期戦闘機であるが、その心臓となる推力15トン級の高性能エンジン XF9 は順調に進められている。2018年6月に開発を担当した IHI からプロトタイプエンジンが防衛装備庁航空装備研究所に納入され、性能確認試験が実施されている。これまでに XF9 について公表されている情報は、サイズは F15 に搭載されているプラットニー&ホイットニー製のエンジン F100 とほぼ同じサイズとされ、性能確認試験においてアフターバーナー作動時での推力15トン以上、アフターバーナー非作動時でも11トン以上の推力が確認され、目標が達成できたとされている。この XF9 の開発コンセプトはハイパワースリムエンジンとされているが、その理由は第6世代としての次期戦闘機においてはステルス性能を期待されていて、大量のミサイルを搭載できる機体内ウェポンベイスペースの確保が重要だからである。次期戦闘機では公表されたデジタルモックアップなどから大型双発戦闘機となることが分かっていて、そのためにも現状の XF9 をよりハイパワーを発揮し、かつコンパクトにすることが必要とされており、防衛装備庁航空装備研究所では IHI の協力の下でコンパクト化、高出力レーダーや電子戦機器を駆動するための大容量発電性能、そして低燃費を実現すべく研究が進められている。次期戦闘機の開発体制については、2020年10月に開発主体として三菱重工業が選定され、 XF9 を開発した IHI のほか、川崎重工業、スバルが機体の開発を担当し、三菱電機、東芝、富士通、NEC が参画してレーダー類や電子機器の開発を担当することが決まっている。また2020年末には海外提携先として F22 ラプターや航空自衛隊が導入を進めている F35 ライトニングに開発の実績を持つロッキード・ド・マーティンが選定され、 F2 戦闘機開発に同社が関係したことや F35 との連携などを考えるならば妥当な選定と言えよう。ただロッキード・マーティンにおいては、かつて F2 戦闘機を開発した際に政治的な横やりが入り、F16 ベースでの開発を余儀なくされた際に、システム関連の技術情報がブラックボックス化されてしまい、完全な純国産戦闘機とすることが叶わなかった経緯があり、今回も二の舞となるのではと懸念する声は大きい。そのためか、技術提携先をロッキード・マーティンに決定した後も、他の海外企業、特にイギリス企業との連携を探っていて、レーダーやシステム関連では第6世代戦闘機テンペストの開発を進めている BAE システムズとエンジン開発に関してはロールスロイスとの共同開発を進めていて、先日の G7 サミットでの菅首相とジョンソン首相との会談でこの件についてやり取りがあり、現在は最終調整を行っているとの報道がある。次期戦闘機については、その配備までの事業費が総額5兆円を超えるとして、その単価は高額となることが予想され、配備開始以降もそのコストが防衛費を圧迫することが懸念されている。日本国内の配備だけの製造機数ではとてもコストダウンが望めないため、与党内でも輸出を念頭に置くべきと意見が上がっているのであるが、かつての武器輸出三原則から見れば、緩くなったとはいえ、防衛装備移転三原則においても、戦闘機として輸出するまでのハードルが相当に高いのが現状である。エンジンをロールスロイスとの共同開発を進めているのは、技術的な支援よりもエンジン単体の輸出を狙っているので、ハトの推測が出ていて、ロールスロイスのネームバリューを利用して、エンジン輸出によって
コストを下げたいとの思惑があるのかもしれない。ところで、開発が進んでいる XF9 の性能に関して、中国の軍事メディアの反応が伝わっている。性能試験の結果が良好で、アフターバーナー使用時の推力15トンを達成していることや、燃焼器出口温度が1800度 C に達していても耐えられることに注目していて、F-22 に搭載されているアメリカ製の F-119 エンジンにも匹敵する高性能なジェットエンジンであると報じている。中国では第5世代戦闘機として J20 配備を進めているが、この戦闘機はかねてより中国製エンジンの不調に悩まされていて、ロシア製のエンジンを搭載するなどの噂が出ていたが、どうやら2018年後頃には解決した様子で、2021年中には150機が、2025年までに200機が配備されるという。航空自衛隊では、F-35A タイプ105機、護衛艦、加賀、出雲に搭載ブルビータイプを42機導入する計画であるが、これでは、2025年以降は、第5世代だけの比較でも、中国より少ないことになり、中国に対して優位に立つためには、第6世代の次期戦闘機開発を急ぐ必要があるのだ。第6世代戦闘機としては、日本の次期戦闘機の他に、イギリスのテンペスト、フランス、ドイツ、スペインの3国による FCAS が配備実現の可能性が高いとされているが、中国においては、有人操縦の第6世代戦闘機の開発を諦めて、無人機として登場するのではないかとの見方がある。ちなみに、お隣の韓国では、2021年4月に、かねてより開発中であった KFX の試作1号機が完成したとして、韓国航空宇宙産業の工場で出庫式が開催されたとの報道があった。どうやら、この KFX は、まだ、試作機の段階ながら KF-21、ポラメ、若鷹と公式に命名されたようで、式典には、開発計画に参画していた、インドネシアの国防省が出席したとされている。インドネシアといえば KFX の開発計画から降りるのではとの噂があり、未払いだった共同開発のための分担金を支払ったとの情報もないのであるが、式典に出席しているところを見ると、まだ繋がっているのであろうと思われる。この試作1号機は、当面は地上試験が行われて、2022年に初飛行が予定されていて、配備開始は2026年以降であるとされている。韓国は、これを第5世代として発表しているが、そのステルス性能は、機体の一部との表現がなされていて、ひいき目に見ても、第 4.5 世代が、いいところであろう。つまり、配備開始と同時に、1世代前の戦闘機となってしまうわけで、しかも、その頃には、世界の目は、第6世代に向けられているのであるから、韓国空軍が F-35 の導入を急ぐ理由がよくわかるというものである。日本の次世代戦闘機をコスト面での計算だけで、単純に輸出を前提と考えるのは問題があると感じます。費用対効果が悪くて赤字だから、外国に売って儲けた金で補填しようという前に、まずは、戦闘機の基本設計をしっかりと整えることが重要ではないかと思うのです。言うまでもなく、戦闘機の価格は巨額です。自分たちの要求に合った、きちんとしたものでなければ、買ってはもらえないでしょう。第6世代戦闘機の名前にふさわしい大地に、足をつけたものを作ってもらいたいと、期待したいのです。明るい材料もあります。かつて F2 戦闘機開発の際にネックになったエンジンですが、すでに IHI 社が XF9 エンジンの試作品を防衛省に納品し、
日本国内での生産に目処がついたという点です。この XF9 ワンエンジンですが、小型なのに高い出力を持っています。それは搭載する戦闘機のステルス性能を高めるために必要だったからでした。このエンジンのタービン入り口付近の最高温度は1800°C という超高温だそうです。当然ながら、この高温に耐えられる素材を加工するテクノロジーや部品の強度が求められることになります。XF9 ワンエンジンはこの厳しい条件をクリアしたのです。この事実に関して、第5世代戦闘機 J20 を開発した中国も、様々なメディアで、日本の技術力の高さには、警戒が必要であるという内容の記事を掲載しているようです。中国が、日本の技術力に警報を鳴らすということは、日本の技術力を恐れている優秀さを認めているということですよね。一矢報いたような気がして、個人的には喜ばしい限りです。言うまでもなく、軍事大国中国は、世界一の人口を持ち、経済でも世界トップ3に入っています。潤沢に資金をフル活用して、J20 戦闘機を開発しましたが、肝心のエンジンの国産化には、かなり苦戦しているらしいという噂です。メディアの記事は、中国の現状を反映しつつ、逆に言えば、日本の技術力の高さに接し役腕している、苦しい立場を表現したのかもしれません。ここ数年ドローンに代表される無人飛行機が、生活に多く入り込むようになりました。テレビ番組や映画のロケ、農作業への導入などで、ご存知の方も多いでしょう。戦闘機も AI 搭載で人を乗せないものの開発が進んでいるとも囁かれています。有人戦闘機としての世界各国で戦闘機が開発されていますが、この潮流は次の第6世代戦闘機が最後になるのではないかという予測もあるようです。そんな中でも日本の次世代戦闘機開発から目は離せませんね。アメリカ空軍の F-35A ステルス戦闘機に動きがあり、アラスカ基地から沖縄の嘉手納基地へと配備が進んでいるのをキャッチしました。今回は、このアメリカ空軍 F-35A ステルス戦闘機の配備の裏を詳しく見ていきますね。アメリカ本土には、数多くの F-35A 戦闘機があり、この極東アジアには、F-35A ステルス戦闘機の数が少ない状況でした。抑止効果は絶大ですよね。
2022年2月23日、アメリカ太平洋空軍が、アラスカ州イールソン空軍基地所属第11空軍の F-35A、ライトニングに、12機を20日に、沖縄県嘉手納基地に移動させて配備したと、発表した。太平洋空軍では、嘉手納基地に配備された F-35A は、インド太平洋司令部の戦力強化のためで、これによって、南シナ海、東シナ海、西太平洋での不測の緊急事態に対応することができると説明している。このことを、韓国の中央日報では、軍事施設を破壊できる戦闘機の沖縄配備は、2022年になって弾道ミサイル発射実験を繰り返す北朝鮮に対するメッセージとしているのであるが、大型の見方では、台湾侵攻の可能性を高めつつある中国への牽制であろうと見られている。北朝鮮空軍が運用している戦闘機は、2013年の時点において、1300機以上とされていて、その主力は、虎の子とされている第4世代の、ミグ29が18機、以下旧式機である第3世代の、ミグ23が56機、攻撃機として、SU-25 を34機保有していると見られているのであるが、その他保有機数の大半は、ミグ、17、ミグ19、ミグ21などの旧式機であり、その稼働率は不明とされているほかに、燃料不足による訓練不足などが指摘されている。これらのことから、アメリカ本土から F-35A を、わざわざ沖縄に配備せずとも、在日アメリカ空軍と韓国空軍が保有する戦闘機のみでも十分と考えられ、F-35A の配備は、やはり、中国への牽制の意味合いが強いと見られている。また、北朝鮮の防空体制については、新型の移動発射台方式の地対空ミサイルの開発が進められていると噂されていて、これは、ロシアの S-300 PMU をコピーした戦略地対空ミサイルシステム、ポンゲ、イナズマ、5が、2018年9月に開催された建国70周年記念軍事パレードに参加していたのが確認されているが、まだ、開発途上との見方があり、実際に実戦部隊に配備されているかは不明である。いずれにしても、韓国が計画通りに F-35 を40機導入するのであれば、それで十分に対抗できると見られる。また、中央日報は、この記事において、アメリカ空軍がグアムのアンダーセン空軍基地に B-5 戦略爆撃機4機を1週間ほど前に、一時配備したと報じており、アメリカが北朝鮮の恐れる核爆弾搭載可能な戦略兵器を展開して警告を発しているとしているが、こちらも、むしろ、中国への抑止力としての配備とする見方が多い。アメリカ空軍では、2020年4月以降、グアムのアンダーセン空軍基地への B-5 に配備を止めて、アメリカ本土中西部のオズダコタ州にある、マイノット空軍基地に移動させていて、状況に応じて、グアムに派遣する形をとっている。今回の派遣は、タイミング的には、北朝鮮への牽制と見られなくもないが、ロシアのウクライナ侵攻に呼応して、中国軍が、台湾に攻撃を仕掛ける、可能性が指摘されており、F-35A の嘉手納基地配備と同様に、中国に対する牽制の意味合いの方が強いと見られていたのであるが、その状況の中、2022年2月24日に、ロシアが、予想通りに、北京五輪の閉会を待って、ウクライナに、軍事侵攻を開始した。アメリカは、数日前から、ロシアによる、ウクライナ侵攻の可能性が高まっているとの警鐘を発しており、今回のアメリカ太平洋空軍の動きは、そのことに、アメリカが気を取られているうちに、中国が連動して、台湾や尖閣諸島で、何らかの軍事行動を起こすことへの警戒であるのは、間違いないと見られている。当初は、ウクライナとロシアの軍事力に、圧倒的な差があることから、侵攻は、
数日で首都キエフが陥落して決着がつくと見られていたが、2月28日現在ウクライナ軍の健闘と国民の結束などによってロシアの侵攻が停滞していると伝わっている。テレビの報道で伝わってくるのはウクライナ国民の祖国を守ることへの強く固い意志だ。ウクライナとロシアは民族も言語も近く兄弟のような付き合いだと伝えられているが、それでも今回のように理不尽に一方的に攻め込まれれば、国民は老若男女全てが戦いに参加するという。国民が国を愛し誇りに思う気持ちには感動を覚えるとの書き込みがインターネット上や SNS で目立っているのであるが、それと比べて日本の国民の危機感のなさはどうしたことであろうか。今回 F-35A がアメリカ本土から沖縄嘉手納基地に前進配備されたことは、グアムに核攻撃を実施可能な B-5 が派遣され待機していることと併て、中国の軍事活動を牽制する意味で大きな抑止力となるはずであり、日本の防衛には大きなサポートである。しかし現地では沖縄タイムス、琉球新報などの左翼系メディアが反アメリカ軍基地のネガティブキャンペーンを連日繰り返し展開していて、 F-35A の飛来で騒音がひどいと苦情が殺到していると報じているのである。2月25日に NHK ニュースが報じた嘉手納町の騒音被害報告によると、最高で 100.4dB の騒音が測定されて、町役場には19日から24日までの6日間で騒音への苦情は10件寄せられという。 100dB の騒音がどの程度のものかというと、電車通過時の地下鉄の構内やガード下と同様だとされ、視聴覚的な目安としては極めてうるさいとされているのであるが、数時間継続するというなら、ともかく航空機の離着陸時の騒音が発生する時間はごく短いものであろう。しかも F-35A に限らず、嘉手納基地ではほぼ毎日 F-15 など様々な機種が延べ字幕なしに離着陸を実施しており、嘉手納基地周辺の騒音については民間会社による測定した結果によると、F-35A に限らず、どの機種も離着陸時に 100dB 前後の騒音が発生していると報告されている。そのことを踏まえた上で、 100dB の一時的な騒音が耐えられないほどひどいのか、あるいは6日間で10件の苦情で殺到しているとの表現が適切なのかとする声がネット上に挙げられている。アメリカ空軍の嘉手納基地や海兵隊の普天間基地の軍用機、そして那覇基地の航空自衛隊の F-15J の離着陸の回数が増えるのは、アメリカ軍航空自衛隊の都合ではなく、中国軍の軍事活動に対抗するものであり、強いては日本を、さらに言えば沖縄を防衛するためのものである。その行動を批判して非難し、沖縄から追い出そうとする人たちがいる。沖縄の左翼系のメディアや政治家、活動家は基地があるから攻撃されるとして、基地がなければ平和に生活ができるというのであるが、平時ならその考えも通用するであろう。だが彼らは中国が沖縄を欲したらどうなるかということには全く触れておらず、日本には憲法第9条があるから大丈夫とお題目のように唱えるばかりで、その脳内が見事にお花畑であることがわかる。沖縄に基地がなければ戦闘は発生しないのは間違いないが、中国にとっても沖縄は地政学上超重要な軍事拠点であり、簡単に占領され中国の支配下となり、自由を奪われて中国語を強要されることもまた間違いないであろう。
近年無人戦闘機開発が加速しています。日本も F2 次期戦闘機開発にて、同時進行計画にて AI 無人戦闘機を開発中。今回はこの無人戦闘機開発に注目して詳しく見ていきます。軍事雑誌だったかな、護衛艦出雲に無人戦闘機を艦載しいつでも発進できるように備える必要があるとの記事を見かけた。一つの手法にもなり得ますね。パイロットを増やす必要が出てきます。遠隔できるパイロットですね。日本の航空自衛隊において現在収益中である F2 戦闘機は2035年前後からの退役が予想されており、これを代替する次期戦闘機の開発が三菱重工業者を主管企業とする体制で推進されていることは基本の通りである。この分類上ではいわゆる第6世代に分類されるであろう次期戦闘機をめぐってはイギリスのロールス・ロイス社が、機関部、イタリアのイギリス法人、レオナルド UK 社が、戦車類の開発に加わることも決定している。現在の第5世代戦闘機の開発の経験もない日本では、次期戦闘機の開発を単独で行うことは困難で、同分野で、ほとんど西側諸国の事実上の標準機とも、言える F-35 ライトニングにを要する。アメリカのロッキード・マーチン社の技術支援も予定されている。2020年12月には、時の内閣によって、その方向が打ち出されているが、2022年3月に入った状況でも、ロッキード・マーチン社との正式な契約締結のニュースは未だなく、こちらの進捗が、どの程度進んでいるのかも、気がかりな点だ。さて、そんな航空自衛隊の次期戦闘機開発であるが、その第6世代戦闘機としての機体本体以外にも、その管制下で制御される無人航空機、つまり次期戦闘機の両機として、人工知能を搭載して飛行する機体の開発も同時進行で行われている。有人戦闘機に随伴させる無人航空機として、世界的に知名度が高いものの一つに挙げられるのは、アメリカ空軍とクラストディフェンス&セキュリティソリューション社が開発中の XQ-58A バルキリーではないだろうか。XQ-58A バルキリーは、すでに、今から、3年ほど前となる2019年3月に、初飛行をした機体であり、次の第6世代戦闘機ではなく、現行の、F-22 ラプターや F-35 ライトニング2といった第5世代の有人戦闘機が完成する無人航空機である。有人戦闘機の完成を受けるこうした無人航空機はロイヤルウィングマン忠実なる両機と呼称されているが、その先鞭となったのが XQ-58A バルキリーであり、ステルス性能を有し、亜音速で飛行する機体となっている。また、オーストラリア空軍とアメリカのボーイング社とが ATS エアパワーチーミングシステムで開発中の無人航空機は、その機体名称そのものがロイヤルウィングマンとなっており、こちらも2021年2月に初飛行に成功している。これら以前の無線通信を使用したリモートコントロール方式の無人航空機の場合、敵の電子戦によるジャミング等によって飛行を妨害されてしまうため、こうした電子戦装備を備えた敵軍との対照戦闘は行えなかった。そこで無人航空機を無線通信による制御ではなく、機体そのものに自律飛行を行わせる能力を人工知能によって実現し、電子戦によるジャミング等の最中でも行動可能な無人航空機として機とされたのがこれらの機体である。しかし、XQ-58A バルキリーにせよ、ロイヤルウィングマンにせよ、今現在の技術力では、完全に、
自らの判断で行動させる人工知能の実装にまでは至っておらず、その意味においては、半自動の自立飛行を実現させるものだと言えるだろう。こうした状況は、日本の航空自衛隊でも、無論同様であり、防衛省では、次期、戦闘機に、随伴可能な無人航空機を、半自動の自立飛行が行えることを目標にして、開発を目指しており、令和3年度の事前の事業評価の中の1項目に挙げている。これは、その量は3年度の事前の事業評価では、自立向上型戦闘支援無人機の機能性能、及び運用上の効果に関する研究として示されているものであり、そこに PDF ファイルで添付されたイメージ図から、その構想を伺うことができる。この自立向上型戦闘支援無人機の機能性能及び運用上の効果に関する研究においては、無人航空機の役割を大まかに3種に大別しており、これは敵戦力に対する空対空戦闘、空対地戦闘、空対艦戦闘だと見てよいだろう。まず、一つ目の空対空戦闘だが、資料によれば、防衛対航空作戦と、表記されており、日本に侵攻してくる敵軍の戦闘機等に対し、自軍の有人戦闘機の前方に無人航空機を展開、これに搭載する空、対空ミサイルによって、その排除を行うことを規としている。あくまで、ここでも、航空自衛隊の無人航空機の任務は、日本へと侵攻してくる敵軍の戦闘機等の航空機の迎撃にポイントが置かれており、決して敵国の領域にこちら側から侵攻して攻撃を行うことを意図していないとの明示がなされている。これ用いられる無人航空機に求められる機能は、敵軍戦闘機等に対する空、対空ミサイルでの迎撃となるため、その兵装を運用可能な大きさとステルス性まで考慮するなら、同体内のウェポンウェイ等が必須となるだろう。次に、二つ目の空対地戦闘は、同様に、資料上では、近接航空支援と表記されており、ここでも、無人航空機は、自軍の有軍戦闘機の前方に展開、地対空ミサイルを装備すると、おぼしき敵の戦闘車両に対して爆撃、及び、空対地ミサイルによる攻撃が想定されている。ここでイメージ図が表現しているのは、おそらく、日本の南西諸島等の離島に、敵の地上部隊が上陸している状況を表しているのだと考えられ、無人航空機による空対地攻撃といえ、と、やはり、当初防衛用に使用すると訴えているのだろう。このあたりの表現は、いわゆる敵基地攻撃能力の保有の有無として、憲法で禁じられている、攻撃的兵器には該当しないという政治的なスタンスに留意した苦肉の策であるとも解釈でき、日本特有の制限に抵触しないよう配慮されているように見える。三つ目の空対艦戦闘だが、ここちらは資料上では航空阻止と表記されており、これまで同様に無人航空機は自軍の有軍戦闘機の前方に展開しているが、ここでは自らは攻撃を行わず、敵の水上戦闘艦の情報を有人航空機に伝達する役割とされている。この敵の水上戦闘艦の位置情報等を無人航空機から受け取った有人戦闘機が搭載する空対艦ミサイルで、その排除を行うことが規とされており、これまでの防衛対航空作戦や近接航空支援とは趣きことにしている。これは、敵の大型の水上戦闘艦を排除するに、十分な威力を持つ空、対艦ミサイルとなると、現状想定されている無人航空機の機体サイズでは、それを実装するに足る大きさがないことを意味ていると思われる記述だと言えるだろう。
具体的には、ここで想定される空対艦ミサイルとは、現在、陸上自衛隊で配備されている12式地対艦誘導弾の能力向上型であり、これを長射程化し、航空機搭載型に改良したものが候補となるのだと考えて良いと思われる。こうした無人航空機の開発も、次世代戦闘機と同時進行で進められている最中ではあるが、この2022年3月には、鹿児島の海上自衛隊の鹿屋や、航空基地へのアメリカ空軍の無人航空機 MQ-9 リーパーの一時的な配備も計画されている。この無人航空機 MQ-9 リーパーの一時的な鹿屋や、航空基地への配備をめぐっては、無論、その計画を危惧する反対派の声も上がってはいるが、昨今のウクライナへのロシア軍の侵攻等もあり、どのように推移するのかにも注目が集まっている。